焚き火するぞ。頑張れカバス。無縁でつくかな。はい、無事着火。よかった。風向きよしです。カバスで焚き火、薪もいいけど大成功。煙なしでよく燃えます。ほぼ無煙。燃え残りの確認が楽しみです。あったかいぞ。いい焚き火台です。バーベキューグリルというよりも焚き火台としての機能の方が良さそうです。気温は6度。あったかいです。いい感じで燃えてます。高級な匂いがします。これが空気穴です。よく燃える。いい感じで置き火になってます。一夜置いたカバス、綺麗に燃えてます。こんな感じです。炭捨てよ。よいしょ。よし。ワンタッチで炭を捨てます。はい、おしまい。こんな感じです。カバスって書いてあるの見えるかな。手間ないです。はい。
お持ち帰り